どうも、男中村です。今回はこれ、ハルジオンという野草です。これを料理していこうと思います。まずはこれを収穫してくるところからご覧ください。ここは京都の鴨川です。ここの河川敷にこんな花が咲いています。これがハルジオンの花です。食べるのは花が咲く前のこのような若い芽を摘んで食べます。根元からポキッと折ろうとしましたが、案外硬いんでハサミでチョキチョキと切っていきます。この日は天気が良くて絶好の野草摘み日和でした。これだけ収穫できました。ハルジオンはキク科の植物です。春菊の仲間です。春菊に比べて色は薄いです。また春菊に比べて葉のギザギザも少ないですね。葉にも茎にもうっすらと毛のようなものが生えています。茎の中心部は白くなってます。これは春菊も同じです。じゃあちょっと生で1枚食べてみますね。別に生でも食えますよ。ハルジオンはキク科の植物ですから春菊に似てるんですよ、味が。ちょっと硬いですけどあんまり癖がなくて生でも全然食べられます。サラダでもいけると思いますよ。じゃあ今回はこのハルジオンをサラダとおひたしと、あと何しようかな、炒め物にしてみます。サラダとおひたしと炒め物の3品を作ってみようと思います。では作っていきましょう。材料はご覧の通りです。動画の説明欄に書いておきますね。ハルジオンの茎の部分は硬いんで炒め物に入れることにします。残った部分を一口大に切ります。トマトは適当に細かく切っておきます。ベーコンは1センチ幅くらいに切り、フライパンでカリカリに焼きます。このベーコン焼いたら思いっきり量が減りましたよ。リン酸塩という添加物でかさ増ししてる商品はこうなるんですよ。分かってるけどこれしか売ってなかったからこれを買ったんですよ。この商品ですからね。この商品はこんなになりますからね。お皿にハルジオン、トマト、ベーコン、オリーブオイル、レモン、塩、胡椒。これで完成です。材料はご覧の通りです。動画の説明欄に書いておきますね。ハルジオンは軽く茹でます。茹で時間は10秒ぐらいです。そして冷水に取ります。水分をぎゅっと絞ります。一口大に切っておきます。椎茸は適当にスライスして600ワットの電子レンジで20秒ほど加熱しておきます。ハルジオン、椎茸、だし汁、醤油、みりん、軽く混ぜてしばらく置いて味を染み込ませます。器に盛ります。仕上げに柚子の皮を刻んで飾ります。これで完成です。材料はご覧の通りです。動画の説明欄に書いておきますね。ハルジオンは適当に切っておきます。人参も適当に切っておきます。豚肉も適当に切っておきます。フライパンを熱して油を広げて豚肉を炒めます。塩、胡椒、ある程度火が通ったら人参、豚肉に完全に火が通ったらハルジオン、みりん、醤油、混ぜます。
最後にバターを入れて混ぜます。お皿に盛ります。これで完成です。これでハルジオンを使った3品が完成しました。ではハルジオン料理をいただきます。まずはおひたしからいただきます。硬いです。よく噛まないと。売ってるお野菜は柔らかいのが多いですからね。野草を食べると硬くておっって思いますね。味は春菊に似てるんですよ。春菊を硬くしてちょっと癖が強いかな。いやそんなに癖強くないです。野草だけど春菊に似たような菊の香りがちょっとツーンとするような感じです。ちょっと硬いですけどそれ以外は違和感を感じません。おひたし美味しいですよ。次はサラダを食べてみます。しっかり歯ごたえのあるお野菜を食べている感じです。カリカリベーコンと一緒に食べるからハルジオンのその菊の爽やかな香りとベーコンの香りがちょうど調和していい感じです。美味しいです。歯ごたえがあって味もあって美味しいサラダになってます。では炒め物も食べてみましょう。お肉ばっかりであんまりわからなかった。ハルジオンばっかり食べてみますね。茎の部分が硬いです。茎の部分たくさん目に入ってますからね。硬いけども噛んだら細かくなる硬さですよ。口の中に嫌な繊維質が残るとかそういうのはないです。歯ごたえがあって噛み砕くことができるんで普通に食べることができます。野草だからやっぱり売ってる野菜よりも草の香りというか菊の香りなんですけど強いんですよ。それが炒め物にするとお肉の味に負けないで結構主張してます。お肉は柔らかめだったんで口の中で先にお肉が細かくなってその後で春菊じゃないその後でハルジオンがまだ口の中に残っててそれを噛み砕くって感じですね。食べ応えがあります。野草ならではですねこれは。そんなわけでサラダ、おひたし、炒め物今回はもう使い切ってしまいましたけどスープに入れても美味しいですよ。どんな料理にでも使えますんで。あとハルジオンって言ったらもうどこにでも生えてるもんですからね。ちょっと積んできて料理挑戦してみてください。今回の動画が面白いとかためになったって思ってくださった方はいいねとチャンネル登録をお願いします。このチャンネルではこんな感じでちょっと変わった料理の方法とかを週1回ぐらいのペースで更新してます。今回は野草でしたけど発酵食品とかも得意でいろいろやってますんでまたそちらも見てください。他にもブログ、ツイッター、インスタグラムもやってますんでそちらもよろしくお願いします。ブログはもう10年以上やってまして今までの全ての情報がブログで見れますんでものすごい情報量ですから興味のある方は男中村で検索してみてくださいね。はい、今回は以上です。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。